いらっしゃいませ。ニューレディの肉の工事いくよです。本日のご質問は、元ヤンだったでしょうと言われることが多いです。言葉遣いや態度には気を使っているので、言われたらへこんでしまいます。世間的にはどういう人が元ヤンに見られるのでしょうか。なんで私元ヤンって言われちゃうんだろう。わかる。言葉遣いや態度に気を使っているっていうことであれば、ファッションの問題かもしれませんね。人はね、外見というのに弱いですから。でもね、今もヤンキーっていうことでなければ、私は特にね、問題はないんじゃないかなっていうふうに思っているんですよね。そんなに元ヤンキーであるっていうことは嫌なことなんでしょうか。私自身は生まれてからヤンキーだったことは一度もないんですけども、まあ、千葉県のまあまあ田舎の育ちなので、中学校の時には周囲の7割ぐらいはヤンキーだったと思います。なんでこうヤンキーについてはまあ自然とね詳しくなったんですけども、私たちのねこう世代以降はヤンキーもだいぶマイルドになってね、盗んだバイクで走り出すとかね、夜の校舎の窓ガラス割ってこう回る人とかもいなかった。もう本当に優しい人が多かったです。なんで私自身はこうヤンキーに対してそんなに悪い印象というのを持っていません。都会にいると忘れがちなんですけども、元ヤンだった人って日本全体で見ると、私のね推計ではね5割から6割ぐらいはヤンキーなんじゃないかなというふうに思ってます。だからこう自分がね思ってるよりも元ヤンっていうのはねマジョリティなんじゃないかなというふうに私は思います。元ヤンだったことかどうかっていうことを気にするよりも、もっとね内面、そういったところを磨いていけばいいんじゃないかなというふうに私は思いますよ。過去より未来が大事。以上、こんなん出ました。よろしければ、チャンネル登録と高評価ボタンお願いいたします。またねー。